日本人の桜と松、梅ってすごく明らかにひいきされてるんですけど、こう好きな方が多いので、こういう庭木仕事だけじゃなくて、その樹勢回復といってその木を良くする根本的に治療したりもやってるので、そうするともう圧倒的に桜と松が多いんですよね。でその一環で松の、いろんなやっぱ松食い虫とか病気もあるので、そのスペシャリストになりたいなっていう必要があるだろうなと思って、知識的にそれで取ったんですよね。今回初めて御社とお付き合いさせていただいた中で、すごくこんだけ生かしたいって初めて聞いたんですよね。その個人っていう例はありますし、お寺さんとかでもあるんですけど、やっぱり不動産の関係でなんとか生かしたいっていうのはすごく少ないです、正直言って。だからすごく谷社長とお話した時に感銘を受けましたし、自分がやってきたことを何か一緒に生かせるんじゃないかなと思いましたし、そういう意味では。